いよいよ今晩、はい、キリンが来るの第5話が放送されるんですけど、はい、まず最初に第4話の感想なんかをちょっと話していこうかなと思うんですけど、はい、どうでしたか。やっぱね、一番印象に残ったのがあの岡村くんの何とも言え思わせぶりっていうか、まあ、絶対なんか怪しいんやろなっていう。岡村くんがですか。はい、あの人物がね、お何かあるんやろなって匂わす、はい、かなりあからさまに匂わすシーンがあったんですよ。ただの農民ではない、間違いなくないんやろなっていう。後々なのか、今現在も何かあるのかみたいな、あるのか。はい、ボッツさんぶっちゃけまだ見てないですよ、ね、言っちゃいますか、ね、だから今なんかあんまり乗ってこないですね、あのね、すいません、はい、僕あの感想とか言いつつ、はい、まだ第4話前回の放送まだ見れてないんですよ。仕事の都合でね。そうなんです、あの家帰って今から見ようかなと思うんですけど、はい、ううどうせやったらそういう方はもう岡村君のシーンだけもうインパクト、なるほど、はい、あるんで。どんな感じだったんですか。あのね、やっぱり、まあ、ちょっと追っかけられるんですよ、いつひでと岡村君が。ちょっとこう何ですか、潜入みたいなちょっとこうした時に、スパイみたいな、あ、そう、スパイみたいなことした時に、ね、やっぱまあ捕まりそうになるんですよ。でその時に謎の人物たちが軽く助けてくれたんですよ。おお。で誰なあれみたいな言った時に、岡村君がもうめっちゃあからさまに怪しい返事をする、返事っていうか怪しい感じで無視するっていうか、すっとぼけるんですよ。おお。その顔がもうめっちゃ怪しいんですよ。演技してるんですね、そういう演技を。そういう演技をね、あれがだからもうすごい何かあんねやろなっていう。あ、これは助けられた人らの棟梁というか、そうだから、その辺と岡村君の関係がどうなんやろなっていう。ほんでね、しかもそれが、はい、その事実は岡村君の正体みたいなのは多分今週とか来週には多分まだわからないと思うんですよ。あ、まだまだ先に引っ張る、もう第2部ぐらいまで引っ張りそうな勢いです、ね、お予想ではない。でもう一個気になるのが、結構ね、大河のね考察系とか、はい、大河の解説、歴史解説とかしてるYouTuberさんたくさんおるんです。いますね、意外と。いましたね。 でしょ、めっちゃ回ってるんですよ。回ってますね。めっちゃ、はい、これだけひときわ回ってないですよね。そうですね。なんでやと思います。なんでですか。そこを考察してほしいですよね。なるほど、まあ、大体分かってるんですよ、はい、あんま大した内容言ってないから。あ、確かにね、はい、他の人の見とったらやっぱちゃんと、はい、あ、なるほどってなるんですよ。なあ、はい、そうですよ。これに関してはならない、はい、ならないです、ね、これはただ単に見て楽しむ考察なんで。ただね、あの歴史好きの2人がただくっちゃべってるだけの、はい、そうですね、動画ですから、はい、参考にもならないないし、はい、役にも立たない、役にも立たない、どうでもいい、どうでもいい考察ね、はい。でこれが半年後1年後続けたらどうなってるか、その考察ですね。そうですね。そうか、キリンが来るの考察ではなく、はい、この動画がどうなるかの考察、考察、はい、っていう感じで見ていただければ、はい、で多分新たな視点とかも徐々に出てくると思うんで、はい、このチャンネルもね、はい、そういう切り口かみたいな。だってね、はい、この間のね五代目暗殺説一番回ってへんでしょ、あれね。びっくり、僕コメントも3個ぐらいしか来てない、はい、そうなんですよ。あれ何年なんですか。あれ僕ちょっと編集してておもろいなと思ったんで。ですよね、ずっとおもろかったですよね。だからちょっと編集もちょっと凝ってみたり、はい、あと上げるタイミングもちょっと考えてやったんですよ、はいはい、全然ダメでした。あれ、はい、今でもまだ250回ぐらいしか回ってない、ちょっと見てみますか。見てみましょう、回らない YT スタジオ、はい、あれあれ、はい、面白いのにね。あれ面白かったですよね。あ、400回も、ね、あ、400回いってますか。あ、なるほど。この系の動画でね、はい、第2話の、はい、放送の直後に上げたやつが、はい、2800回回ってるんですね。でこれにあやかって、はい、放送してすぐやったら回るんちゃうかっていう、うん、ちょっとこう癒し下心みたいなのがあって、はい、で前回のは BS の放送が終わった直後ぐらいの7時に上げたんですよ、はい、これは回るやろうと思って意気込んでたんですけど、400回これ400回、これね、締めて人数にして何人なんかも知りたいですよね。これだから400半分ぐらいちゃいますですよね。400何人ってことはないんで、まあ、200人ぐらいが、はい、で200人のうち何人がある程度見たのか、はい、そうですね。ちなみにですね、はい、前回の支持率っていうんですか、はい、23% ってことも。ただね、これ面白いのが、はい、最初の1分2分ぐらいでガタンと落ちるんですよ。何がダメやったんですかね。ただその後はほぼほぼ平均というか平らというか、
まあ、そこを受け入れてくれた人は最後まで最後まで見てくれてるんですよ。これ前のあれですか、五代目のやつ。そうです、五代目のやつです。これ完全に僕、僕の五代目説がもうしょうもないってなってバーンと減ったんでしょこれ多分。だからというより、あ、大河やなと思って見たけ ど、 あ、これおもんないなってすぐ切られた、ね、だからちょっとだけ我慢して見てくれたら、はいはい、あと見てくれるんかなっていう気はするんですけど。あ、そうですよね。あれおもろかったですけどね、編集もよかったし。面白かったですね。でちょっと最初に予告みたいなのを掘り込んでやったんですけど、はい、ダメでした、ね、それで言うとね、この間のあれで、まあ、光秀が確実に成人男性やのに、はい、徳川家康とされるのがすごい子供やったんですよ、6歳ぐらいの。あ、そうなんですね。だから僕のイメージではあの当時家康の方が年上のイメージだったんですけど、お、実際は光秀の方がはるかに上なんですね。そうですよ、だって光秀は信長より上ですから、年上ですから。あ、ですよね。ただまああの時期もうちょっと若かったんかなっていう気はしますけどね。あれが何歳ぐらいの設定なんかなっていう気はしますけどね、はい、結構大河って無理あるじゃないですか、はいはい、これ16歳なんていう感じの時もありますから、はいはい、まあ、でも徳川家康出てきたんですね。家康千代丸でしたっけ、出てきました。あ、まだ今川のとこにおる感じですか。いや、取っちゃったかな。今川のとこに行くか行かんかみたいな話だと思うんですけど。だいぶほんならあれですね、はい、でなんかやっぱその辺踏まえた時に、はい、やっぱ僕が確信したんが、はい、やっぱあの五大名グルー説はもう間違いないやろな、はい、多分第4話見た、 見た方は第4話ですね、第4話見た方は多分、あ、五大名グルー説はありえるなって多分思ったと思います。お、それほんまにそうなって面白いですね、はい、ぜひ前回の動画もう一回見返してほしいですね、はい、見てない方ね、はい、僕よく考えたんです、あれ言った後によくよく考えたら間違いないなって。お、そうじゃないと辻褄合わないですよね、はい、逆に今この令和の時代がある辻褄が合わなくなってるんですよ、はい、なるほど。だってね、秀吉だってあの後になんで一気に秀吉が平定できたのかみたいなでしょ。ある程度の根回しがあったからこそ、はい、ある意味パッタリじゃないですか、はい、あんだけ荒れとったくせになんでその秀吉になった瞬間に平定できるの。あ、でもあれでしょ、秀吉が天下人になってからも、はい、やっぱり北条やったりなんやらがおったから、はいはいはい、ちょっと時間は経ってるんじゃないですか。北条は五代目グル説に入ってない、入ってないです、入ってないです、そうです、そうです、ね、だから続きもあるんですよ。合うでしょ、合うんです、そうでしょ、合うんです。でだから厄介者の、はい、ね、もちろんね、その僕前言ったように毛利は自分の領地さえ、毛利と上杉は侵略癖なかったでしょ、はい、もう自分とこさえ安泰してくれたらもう従うよっていうか何も言えへんよっていう、はい、そういう説が濃厚ですよね。濃厚でしょ。だからこそ辻褄が合ってくるでしょ、はい、合ってきますね、もうほんまに。で秀吉もそこは攻め入ってないでしょ、はい、顔立ててるじゃないですか、多少は。ってなるとやっぱりもうあの説で間違いない。でその策に乗ってけへんかった北条は、はいはい、滅ぼされるというか撃たれると。あ、そうです。ほんで北条には鼻から声かけてないんですよ、はい、かけてないか。もうあいつは多分言ってもあかんやろ。なるほど。でこれは絶対ないないで進めなあかんから、うん、もう北条には言わんとこなって。ほんでもう北条とか、はい、伊達とか、はい、島津には声をかけてない、はい、島津は怖かったでしょう、ね、島津に声かけるのは怖いし遠い。で毛利がおるから盾にもなるしと。そうです。で島津自体もそんな侵略癖なかったでしょ。そうですね。でしょ、野望がない、そのまあ、ここは独立国家でいいわっていうスタンスやったから、はい、で伊達は伊達で遠いし、遠いし上杉が壁になってるし。そうなんです。だから、まあ、後回しでいいか。今坊さん言うように、はい、上杉と毛利さえ抑えとけば、後の有力は遠いんですよね。で、そうですね、そんなに侵略なんか俺が天下取ったろみたいなもないし、まあ、伊達はあったんですけど、伊達は、伊達はだってね、あったけど多分、まあまあ無理やろ。あの当時はまだ小国やったんでしょうね、はいはい、野望あったけど、はい、まあ無理やろと。だからお間違いないですよ。前回の五代目説が確信に、はい、そうなんです。僕それを考えとったんですよ。間違いないな、はい、じゃあどうします今日の第5回の、ね、さっき見たんですよね、はい、予告は。今慌てて予告は見たんですけど、ついに本能寺に。でもこれ、はい、一旦行くだけの話でしょ。そうですね。だからあの後々の本能寺の変のだってこれ、まあ、第5話でも本能寺行って信長死んでもたらもう先長いです。1週間後にはもう三井でやられるわけでしょ。そうです。それであと1年近く持たす無理やから、はい、無理です。無理やし、まだ若すぎますし、はい、そうですよ。あのまだ大竹にも入ってないですから。でも一個考察で言うと、はい、大方取り切ってたとして、
でもあの一件で撮り直し聞かへんからカットしたとなったらもういいんちゃう第5話で本能寺の変でもみたいな、あるかもわかんないですね、はい、撮り直すのめんどくさいし、どうせ今年オリンピックあるし、もうええやろ言って、で第6回で最終回第6回であの天王山戦いして終わると終わり、であとは再放送かなんか再放送なんか適当に一番ね、あの、面白かったやつでつなぐと、つないで、ほんでまたオリンピック流して、流してで、なんか年末特番とか言って、はい、あの展開でした空海でした、あ、はい、展開になったよみたいなのをスペシャルに上げるつもりかもしれへんし、ね、かもしれませんね、 NHK サイドも。そうですね、だって大方取り切っとったらもうほぼやり直しでしょ。いや、そうですね、機長なんかこれからバンバン出てくるんやから。そうです、そうです、もうその辺全部すっ飛ばしてる可能性ありますね。だって例えば1億の予算やったところ、はい、多分取り直そう思ったら7000万ぐらいもかかるわけでしょ。いや、かかるんじゃないですか、同じぐらいかかるんじゃないですか、ね、ほんでやっぱりね、こんだけ大御所俳優さんおったらね、わしはもう取り直さんぞと、 あんなもん演技なんか一発もんや、いや、ありますね、もう二度と同じ演技はできへんって、あります、俺はもう撮れへんぞって言っていう俳優さんも絶対おるじゃないですか。おるでしょう、こんだけ大御所とか、ね、ってなるでしょ。そっかって、もうほんなら本能寺行って、はい、もう終わりにしよう、終わりしようかと、オリンピックあるしそれどころじゃないやろとってなったっていう。で、急遽展開の説を持ち出して、はい、持ち出して、それ年末に流すと、流すと、はい、こう集めれるね、あのキャストだけ集めて、文句言わん俳優さんだけ集めて、はい、集めて、でもどうしても核になる俳優さんが集まらんかった時に、はい、まあ、それは歴史曲げてでもいいから、はい、もう来れる人だけ、で来てくれる人だけ、はい、ギャラはもう前のとパックなんで、はい、追加では出ないんで、はい、ないけど、はい、タイガーのために来てくれる人って言って来てくれる、次回出してあげるから言って、あ、そうです、はい、そういうやつはもう使ってっていう、まあ、あったんでしょうね、あったんでしょうね、多分ないでしょうね、ないでしょうね、はい、ありがとうございました、ありがとうございました。